一人で、茨城100キロウルトラマラソン in 六甲ということで、オスペンギンの大輔です。もうこのね、朝からやってるんでね、ちょっと今日は A が多いですけど、すいません。ということで、今回ですね、私の相方の山中がですね、一人で茨城100キロウルトラマラソン in 六甲にチャレンジ中でございまして、生配信風でお届けしております。そして今回もね、大会のルールとに沿ってやっております。そして今現在ですね、私の手元の時計では12時6分を回ったところでございます。そして現在私がこちらにいますね。ドドーン、見えますかね。ドドン、茨城県神栖市のワニ川橋に来ております。ワニ川橋でございます。ついに、先ほどのね、50キロ地点で山中さんは、前回去年はあそこで足切りに遭いましたけども、今回はなんとクリア、しましてですね、新記録更新中ということで、今日ね、朝5時からスタートしておりますので、もう7時間以上走ってるということになります。7時間以上走っておりますので、現在ね、7時間ちょっと走って、ここがだいたいですね、55キロ地点ですね。55キロ地点でございます。約55キロ地点でございます。ぜひね、ちょっとこのまま行っていただきたいので、どうにかね、次の関門がそろそろ出てきますので、ぜひとも行っていただきたいと思います。そんなこんなで山中さんが見えてきました。あ、山中さんだ。来た来た来た。来ました来ました。お疲れ様です。こちらにエイドが、こちらにエイドがあります。はい、お疲れ様です。はいはい、どうぞね、こっちですからね。じゃあベンチに、はいはいはい、さっと、いうことで、いや、来ましたね。ついについに神栖に入りましたよ。入りましたね、神栖市、山中さんの地元でございますから。いや、来ましたね、ついに。もう伴走、サッチャーさんもぜひ座ってください。はいはいはい。大丈夫ですか？大丈夫ですよ。ここに脂肪がいっぱい。いやいやいや、もしね、あるんだったら全然ね、ぜひ。アンパンとか。そうですね。ね、大丈夫です、持ってます。大丈夫ですか？いや、すごい。どうですか、さん。やばいっすね。ここがだいたい55キロ地点ですね。そうですよね。はい。この足で今からフルマラソンって言われたら、多分50万くれても断るかもしれないです。まあ、ちなみにあれですよ、次の約5キロ先が、はいはい、また関門です。第3の関門がもうやってきます。そうっすよね。神栖のね、イキス神社、はい。こちらがですね、1時30分。で、現在が12時9分。つまり1時間20分ほどあります。はい、20分、はい、で5キロ、はい、いけそうに。いやいや、これいけるよ、山田さん。これ来ましたよ、マジで。キロ8分半ぐらいです、ね、です。測った、ここの、あ、今が8分半ちょっと切ってるぐらい。でも9分だとしても、歩き入れながら 9×5 で45ですか。40、え、50、まあちょっと分かりませんけども。まあまあ余裕ですよ。来たね、すごいよ。成長してるんですね、何気に。何気に成長してんだな。あと5、あと5キロだ。やっぱ至難の技でも、マラソンでやっぱその感覚が培われるわけですね。確かにそうなんですよ。どんなに疲れてても足出せば近づいてんだもん、結局。はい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 。ゴミはそこに入れといてね。うん、回収しますんだね。いやー、すごいな。いや、来ましたね。いや、もうどんどんね、もう応援のメッセージとかも、もう、後で見てくださいね。ツイッターとかフェイスブックとか、この動画自体にもあちこちに来てるんで、ちょっと僕も今全部返信できてるかなってぐらいなんで、あとゆっくり。ちょっと歩きを入れて、少し多めに。
出るよ、ここに来てやっぱね多分ね12時でしょ今が大体、うん、こうやっぱ徐々に時間がこう経つにつれてやっぱりね皆さんがこう見てる人もどんどん増えてきてますね、うん、あ、なるほどなるほど、チャンネル登録者数もここの区間が一番増えてますね、やっぱ新記録出たんで、俺が北浦に飛び込むとこ見たくなっちゃっていやいやそこまで行ってないです、そこだけじゃないそこまで行ってないですでもほら徐々にそれでさ、あいつ早くチャンネル登録ないとリタイアしちゃうぞっつって1000いかねえとやってないですか、いやいやいや、みんな応援してくれてるんですよ、いやありがとう、じゃあそういうリツイートとかしてくれてるんですよ、あーなるほど、みんな引用リツイートで、皆さんすみません、ありがとうございます、ねえ、まだね、でもまだまだ途中ですから、そうですよ、今日走れたら最高だと思う、いや天気とかね、環境としては、あ、大会時代ですね、うん、しながら来たんですよ、みんな悔しがってるだろうなとか、まあまあこれ大会ね、また来年にね、でもね、あのそれも一緒にお話ししたんですけど、あのこう、まあ、中止になって、うん、あの野菜セットが、ああ、そうですよね、はいはいはい、届いたと思うんですね、参加者、うん、エントリーされた方が、はいはい、それはなんかサプライズで嬉しかったっていう、ああ、いいですね、六甲野菜セットですから、はいはいはい、ちょっと、ちょっと爆弾発言していいですか一服していいですかルールではどっちなのか僕も知らないんですけど、ルール違反ではないのかな、ね、喫煙所だったりとか、はいはいはい、あれはあったのよね、なんか俺チェックしてたんだけど、はいはいはい、あの何か所かのエイドには、うん、エイドというか、まあ、公民館みたいなのがエイドになってると、あ、公民館用の灰皿とかあったりしたのよ、知ってる人も去年いた気がするな、去年ちょっと冗談半分で本気で一本吸っていいかって言ったら、うん、みんななんか豪快にボケたみたいな感じで突っ込んできたから、うん、あ、ダメなんだと思ってやめたんだけど、はい、今日はまあ静粛な、吸ったらじゃあここで、いや、そういうわけにいかない、そういうわけにいかないの、いや別にちゃんとすればいいんじゃないの、ちゃんといいっすか、肺とか、じゃちょっと肺もね、もちろんもちろんもちろん、はい、じゃあちょっと、はい、じゃあ僕ちょっと一人で、え、あ、それは申し訳ないよ、つってるんで、あのスタートしたふりするよいやいいよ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 さあということでちょっとね、山田さんがまあトイレもここあるからちょうど撮るとかしたら、はい、さあということで今ね私と、あ、さっちゃんさんは、はい、去年はどれぐらい出たんですか、去年は12時間半ちょっと切った、うわすごいな12時間半、あの地元の、はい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 、これあのすごく、はい、あのいつも走ってる練習場、ああそうなんですね、だからもうここまで来たらあそこまで、あそこまで来たらもうゴールって、こういう感覚なんで、あ、なるほどなるほど、うん、だからすごく走りやすいっていうか、はい、あーそうなんですね、うん、はい、それはいいですね、やっぱり地元のとこだとまたね、家族の応援も去年はありましたけど、なるほど、今年はちょっと仕事が就職したので女房は、あーはいはいはい、そうですね、応援に来られないっていう、あ、いやいやいや、すみません、もう大丈夫です、もう伴走大丈夫です、大丈夫ですか、お腹には脂肪が蓄えられてます、いやいや、ちょっと アンパン食べます、アンパン1個ぐらいありがとうございます、もうちょっと来ましたから、うわすごい、食べながら行きます、でも今日急遽、え、もうどうでしょう、ね、だって僕らだって言ったのは今日の朝ですから、そうです、7時ちょっとぐらいに、はい、ちょっと検索してみたら、はい、あれ走ってるじゃないかっていう、ああこれはいかんといかんと、なるほど、すごいな、生木神社まで必ず今年はね、行ってもらいたいと、ああ嬉しいな山中さん、本当にこれはだから尻叩きに、ありがとうございます、どうやら生木神社行けそうだなと、そうですね、だから折り返しもうここ戻ってこれるんじゃないかな、生木神社行っちゃえば、もうこれもう自分でリタイア以外は、ね、とりあえずは豊津まで、OK になるんで、あとは記録作るだけですから、うわ走れば走るだけ新記録、もうそうです、今新記録更新中なんで、山中さん、いやすごいな、来てるな、こっからね、こっからだからこれを来年につなぐために悔しい思いでリタイアするか、あるいは諦めてリタイアするかではえらい違いです、なるほど、このモチベーションが、いや多分ね、まあ多分、まあ、とりあえずね、豊津までは、そうですね、行ってほしいな、そうです、
そうすると私も家に帰る距離が短くなるというそうか、だいぶもうあっちの方にありますもんね。そうです、もう鹿島市に入ってますし。そうです、そうだそうだ、だいぶそうだ。戻ってこなくちゃいけないのでもう絶対連れて帰りますって感じでバーッとエッツは言ってくれると思いますよ。これは大丈夫だと思います。この話はちょっと内緒で。わかりました。さあ帰ってきましたね。もうちょっと休憩しますか。わかんない、もうわかんない。ああもう座っちゃった座っちゃったらダメなのよ。いやもうとりあえずね、次だから、次が次、ね、関門だから、1時30分あと1時、ね、うん、お昼、皆さんのお昼ご飯タイムをまたげたことが、はい、もう嬉しくてしょうがないです。いやまたげました、またげましたよ。去年だってまたじゃないですもん、ベレスケと一緒に普通にお店に入ってお昼ご飯食べたんですよ。だって去年12時で足切りで、12時5分くらいに来たのかな。ほんでそのままスタッフさんと一緒に3人で鹿島でハンバーガー食いましたもんね。この時間は。晩ご飯どうしようの予定だったのに、昼ご飯どうしように急に変わっちゃって。本当にこれだからね、今回またね、何個もだから目標あったんですよ、じゃあ去年のリベンジが。まず自分の地元の神栖に入れなかった。はいはいはい、はい。今日、まあ今入れた。はい。で、せめて皆さんのお昼ご飯タイムは、楽しんでいただきたい。うん、ほら、実家でね、正月に箱根駅伝見ながらお昼食べる感じで、あの、見ていただきたい。はいはいはい。っていうのと、あとね、まあ、もちろん前回を超えるっていうか、全部もういろいろ、なんか、ゴールしたみたいな。まだですよ。55キロですよ、ここあくまで。ちょっと、行きますよ、もう。はい。やっぱりね。ゴー行こう。5分切りつけないと。はい。ね。ゴー。そっち上げ、最後。コースはこっちなんですかね。こっちで、そのまま下くぐって。ああ、そっか。まあ。また、イキス神社でお会いしましょう。はい。言うなくていいよ、まあ、いや。はい、はい、はい。じゃあ、はい、行きます。行ってきます。はい、いってらっしゃい。頑張ってください。いってらっしゃい。次はイキス神社、間に合ってね。さあ、ということで、今、手元の時計で12時18分、ワニ川橋を山中さんが出ましたので、まあおそらく5キロ先のイキス神社には間に合うんじゃないかなと思います。ということで皆さん引き続きまた、お会いしましょう。そしてチャンネル登録ぜひお願いします。また見てねー。